江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、韓国の掲示板からのご紹介でございます。韓国民、外国人女性が韓国に来て失望する1位ということでスレッドがありました。まあ、内容は記事なんですけれども、ご紹介していきたいと思います。それでは行ってみましょう。記事の方、くーちゃんお願いします。ネットフリックスで韓国ドラマが人気を集める中、韓国を訪れる外国人女性が増加している。このような中、彼女たちが現実で直面した韓国男性は幻想とは異なるという外信報道があった。 CNN は最近、韓国男性とのロマンスを夢見て韓国に向かったが、次々と失望する西洋の女性たちについて報道した。アメリカのインディアナ大学で韓国の性別と人種政治学の博士号課程を履修している移民女研究員の調査結果をその根拠とした。2005年に230万人だった女性観光客の数は、 K ドラマのブームが本格的に吹き始めた2019年には1000万人に大きく増加した。2005年に290万人から2019年に670万人に増えた男性観光客の数と比較すると、さらに鮮明に現れている。この研究員は、ソウルの外国人宿泊施設で観光客の一般的な様子が見られない特異な女性たちを発見した。8つの宿泊施設を訪れ、123人の女性にインタビューした結果、彼女たちは主に北米とヨーロッパ出身で、昼間は宿泊施設で韓国ドラマなどを視聴し、日が沈むと外出することが分かった。この研究員はこの傾向をネットフリックス効果と名付けた。ネットフリックスを通じて全世界に放映された愛の不時着、トッケビなど韓国ドラマを見て、男主人公の美しい顔と彫刻のような体に魅了された人々が愛を求めて韓国旅行に出たということである。韓国男性と外国人女性が国際カップルとしてコンテンツを作る YouTube チャンネルの人気も女性観光客増加の要因と見られた。この研究員は、性関係中心のデート文化が強調される西洋と異なり、彼女たちはロマンチックで忍耐強く礼儀正しいドラマの中の韓国男性の姿に惹かれたとし、インタビューに応じた西洋人女性観光客たちは、韓国男性が教養がありロマンチックで優しいと思っていると伝えた。しかし、ネットフリックス効果の副作用もあることが分かった。韓国ドラマの男主人公と異なる姿を見せる一部の男性を見た西洋女性が失望しているということである。 K-POP や韓国テレビショーに対する関心が高く、昨年プサンに来たモロッコ出身の学生ミナ20はテレビで見た韓国男性はハンサムで女性を保護してくれる裕福な男性として描かれており尊敬していたとし、しかし夜の街で自分の体を触って軽く扱う韓国男性の姿に衝撃を受けたと語った。彼は、韓国男性も同じ男性であり、人々は世界のどこでも似ているようだとし、以降は韓国テレビショーへの興味を失い、もう韓国男性と会いたいと思わなくなったと明らかにした。アメリカ・ワシントン出身の英語教師クアンド・ラムーア27も2017年にソウルに来て、デートアプリやナイトクラブなどで複数の韓国男性に会い、似たような経験をした。彼はアフリカに帰れなどの人種差の別的発言を聞き、多くの韓国男性が多々性関係にだけ興味があるように見え、外国人女性を相対的に軽く扱っているようだったと指摘した。CNN はこのような現実にもかかわらず希望の糸を手放せない外国人女性たちについて言及し、理想的な男性に出会えなかったことを自分のせいにする彼女たちに対する哀れみを表すこともあった。この研究員は、彼女、女性観光客たちは理想的な関係が世界のどこかに存在することを望むため希望の糸を手放せないと伝えた。はい、というね、内容でした。それではですね、こちらに対して、韓国の反応いってみましょう。はい、それではですね、1人目こちら。いや、俺たちだって西洋にはエルフしかいないと思ってたよ。アニメの見過ぎで。いや、自分の国でも芸能人と道行く人を比べればだいぶ違うのに、そんなことも分かってないのか、わら。申し訳ない。だから俺はあまり外に出ないんだ、ブルブル。現実とはかけ離れたドラマの世界、やっぱりそうなると思ってた。だからマスクは必ずつけて外出する。それ以上はやめてくれ。いつの間に我が国へ旅行して俺の姿を目撃したんだ。
海外もイケメンばかりってわけじゃないと思うんだけど。すみません、わざとやってるわけじゃないんです。反論の余地なし。ただそれ、性別を逆にしても同じだよ。そういう自分たちはどうなんだ。頼むからやめてくれよ、わら。日本に行ったら自分の AV に出られるかと思ってたとか言ってる男と何が違うの。失望させないように外国人を見かけたらすぐに隠れるべきだろうか。俺は外を歩かない方がいいようだ、ブルブル。何も言えない。現実はいつも残酷だ、わら。イカみたいな顔面で申し訳ない。幻想は壊れるためにあるんだよ。これはどの国でも同じだろう、わら。道を歩くとき、日本語か中国語を使うべきなのかな。外国人女性が俺を見ずに通り過ぎたら、まったく俺の顔も見ずに勝手に失望とか言うんじゃないって。はい、というね、意見でした。あ、それではですね、こちらに対してチャットの反応いきましょう。じゃあ上の方からいきますかね。ドラマの中は幻想世界なんだよって気がつけや。男尊女卑社会だからね。そりゃ危ない男性求めていくんだから自業自得とか、いい人求めるのならそういう国に行きなさい。警告男子に抱く妄想なんて中学男子が女子に抱くものと同じだと思うぞい、わら。そんなドラマに騙される女性もなんだかな。まあ知らんから真に受けるんだローナー。知ってたらはっ、あざけて終わる話。警告男は豪華な餌で釣るけど、釣れた魚に餌はやらないし、いたぶるよ。警告女が言うんだから間違いない。どんだけ男ひねりで妄想こじらせてんだこの女。普通のアメリカ人とスーパーマンの違いっていうぐらい、映画ドラマと現実の道徳の違いがあるよね。現実を見て幻滅するんだからさ。てか今の、今まで漫画みたいな幻想世界に触れてこなかったんかね。なんじゃみたいなやつおった、わら。そりゃさ、アメリカやヨーロッパの女性って警告男性は一度はお味見してみたいのよ。でも失礼やな。美男美女の国で売られてるんやで、知らないって怖いよな、やすけ。いや、AV は参加募集に応募すりゃいけるやろ。いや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 、あれもほら、知る男優からスタートするじゃん。下積みあるじゃん。いや、お前らは自国の女性にも嫌われてるし。売りならファンタジー信じちゃうからね。エルフしかいないと思っても仕方ないよね。ちなみにエルフ長耳美男美女設定は日本発祥だよ。ドラマは幻想といってもコンビニのレジでお点を出すのはひどすぎる現実だぞ。見た目もさることながら唾を吐いたり外で粗相をするとこだよ。はい、ということでね、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いします。それでは